女子になんかふざけさせたみたいになっちゃった。あれ頼ってないで。ゆうたくんですか？絶対に撮ってる！カメラ回ってるよね。見えてないのか？GoPro 回ってるよね。ゆうたくんじゃないよね。かっこいいじゃないよね。ねえ、見てたよね。おかしいよね。5人でトーク珍しくてロケ珍しいのに。おかしいよね。真似ちゃダメだよね。ダメよくないな。今のケースは面白かったからいい。危ねえ。鈴木の力量出た。山本来なかったら終わってたから。危ねえ。